はい、酒好きの元新潟人の飲酒動画です。今回は、クリア朝日の第3のビール、ね、クリア朝日のクリアレッドという冬限定の、クリア朝日が出ました。アルコール度数 5%、華やかな香りと豊かな味わい、希少ホップフランス産、バーブルージュ使用、原材料名が、発泡酒過去麦芽と麦芽エキスと、ホップと大麦とコーンとスターチ、あと、スピリッツ大麦となってます。あ、色があれだな。色が若干濃いというか濃いですね。ハッピー。うん。琥珀エビスみたいな、あの風味ね、うん。なんか微妙に。やっぱクリア朝日だけあってなんか薄いな。ただ、普通のクリア朝日に比べると、コクがある。普通のクリア朝日かなり薄いんで、まあ、それに比べるとだいぶ、まあ、味というか、味が、ね、結構、この色からわかる通りね、若干、ローストホップみたいなのが使われてるのかな。こちらが2018年の11月20日に発売、期間限定となっています。あれ？クリア朝日の和泉吟醸なんての出てるらしいですね。これまだ見たことないな。今度あったら買ってみるか。期間限定のクリア朝日です。希少ホップ、フランス産バーブルージュ使用により、ほのかにベリーの、ニュアンスを感じさせるフルーティーで華やかな香りを実現しました。赤みを帯びた中濃色の、液色と、華やかな香りがこの冬だけの贅沢なひとときを演出します。まあ、ベリーの味はしないけど、まあ、特に癖とかもなく飲みやすく、普通にまあうまいっていう感じはありますね。特にその、甘みとか、これ糖類入ってないですから、まあおそらく甘さはないんだけど、まあ若干苦味と風味的には結構美味しいんじゃないですかね。クリア朝日の和泉吟醸というのが、出てるみたいです。数量限定で期間限定、上質なコクと華やかな香りが特徴の吟醸タイプのクリア朝日です。前あったな、確かに。吟醸ってやつね。国産にこだわり、国産磨き新米、国産厳選麦芽、国産ホップを使用。さらに長期熟成法により、今年だけの豊かな味わいと、華やかな、香りを実現しました。
冬の鍋料理と一緒にお楽しみいただける商品です。どうでもいいんだけど、今年、暖冬らしいですね。すげえ今日は暖かかったんだけど、最近結構暖かい日が、もう12月になってるんですけどね、部屋の中20度ぐらいですからね。めっちゃ暖かい。たまに寒い日あるんだけど、寒い日は、あるけども、結構暖かい日が多いですね。今日は特に暖かかった。暖冬らしいですね。地球温暖化の影響かよくわからないですけど。もうあったかい。とにかくあったかいね。寒い日だと、部屋の温度15度以下になるんですけど、今はもう20度ぐらいだからね。相当あったかいですね。最近本当に目が疲れてさ、この DHC のブルーベリーエキスっていうの買ったんですけど、もう眼精疲労がひどくて、今のところ特にこのブルーベリー飲んだんだけど、変わってっかなって感じですね。特に変わりがないんだけど。効くのか。なんだろう、プラシーボ効果かな。ちょっとわかんないけどね。アサヒスーパードライの特別限定醸造、澄み渡る辛口っていうのが出るらしいですよ。もう出たのか。期間限定。国産取れたてバクガを一部使用し、澄み渡る辛口のうまさを実現した特別なスーパードライ。2018年の国産ゴールデン大麦を収穫後、より早く精麦した国産取れたてバクガを採用し、雑味を抑えた清涼度の高い炭切り麦汁のみを使用。さらに雑味を抑えた新技術のホップを採用し、アルコール度数 5.5% で醸造することで、雑味のない辛口のうまさとしっかりした飲み応えが実現しました。12月4日新発売だから、もう今日知ってるな。これ今度買ってこよう。ちなみに、一応瓶のやつもあるんだね。中瓶と大瓶もあるみたいですね。期間限定なのに中瓶と大瓶も作るんだ。ちょっとそれは意外ですけど。350ml 缶と 500ml 缶が12月の4日に新発売で、 500ml の瓶と 633ml の瓶は12月11日に新発売となっています。スーパードライもいろいろあるからな。個人的には、スーパードライだったらやっぱ普通のスーパードライと、あとあれですかね。なんだっけ、醸造して3日以内にね、箱詰めされたやつね。鮮度実感パックは、あれはうまいですね。
鮮度実感パックやっぱうまいもんね。確かに。確かにうまいと思うね。もう12月ですな。もう年の瀬じゃないや。12月5日。コク、甘み、香り。まあ普通に美味しいんじゃないですかね、これはね。3344です。ご視聴ありがとうございました。